さあ今回はね、ちょっと久々にナリキングを使っていこうということで、このキャラでね、とにかくティア赤、それを大量に取っていく、まあいつもの流れですけど、運がね、前より高くなってるんで、そのスタートのそこも生かして最強ナリキングいきたいなと。おー、ほらすごい、いきなりいきなり赤のロングソードが素晴らしいです。いきなり赤のロングソード入れるのが結構大変なんですけどね。買うお金も考えないといけない。で、これが赤になります。で、12% アップ、これ入れます。 12% アップ、最高ですね。これしょぼいレア度のアイテムなんて入れないですから。いや、もう入れない、いらない。最低青かな。青なら紫になるんで、今ならね。離していく。赤のやつ離していかないといけないけど。スタート武器は紫なので、横に置いておいて、赤武器はね、どんどん、アイテムから遠い方向へ。で、この武器の効果で隣のライフスティールを上げるだから、まあうまく、まあ今一応効いてやるな。赤来いよ。どんどん。お、いいね、いいね。まあ、このアイテムは、とりあえず、この、ノーマルじゃないっていう良さですね。メインは、とにかく、赤武器を入れていく。僕、体力やばいですけど。これならば、紫。いや、まあ、とりあえず紫でも。これ入れないです。あぶねー。あ、来てます。ちょっと待って。こうなってくると、ロックです、ロック。いや、紫も、これもね、ちょっと、今回悩みどこです。紫さえ置きたくないレベルなんで、武器なら1回の強化で青は赤相当にできるんでね、今なら。限界はありますけど、あの横の部分だけなので。すぐ訪れちゃいますけど。とにかく全てのアイテム赤に染めていきたい。で、最後半まさにそれが起こるところです。で、ここでいいかな。で、これでさらにダメージがアップ。 12% ずつなんでね、お金が足んないか。あ、いいね、いいね。小さい武器歓迎よ。穴をソードはちょっと悩ましいな。売ってもいいですかね。まあ、赤が出た瞬間にね、振ります。え、とにかく赤と。クルは、まあ、こうか、もう空いてる場所にはめていく。いや、ここにお金使いたくないな、あんまり。ナイス。思いが通じましたね。ダメージのマイナス、全然、この場合の 5% くらいなら全然、無視して。いいレベル。青悩みますね。まあ、紫より下は正直欲しくないんで。ロックはしとこう。リロールはしようってか。無料分ね。無料分だけして。
魔界アイテムで攻撃速度アップってないから難しいな。中武器をとにかく大量に入れてって、その質でね勝たないと、金の力で勝たないと。この辺ちょっと売り候補で、まあ売り候補が少ない方がねやりやすい。とにかく求めるワーク、あるいは今だと運かな、運は求めるとこですね。うん、お金いいなお金いいなって思っちゃうな。はい、マイナス 10% 全然大丈夫でしょ。敵の数ちょっと悩みますね。いや、いいかな。これ紫だよね。これって何色だっけ。紫か。これ赤じゃなかったっけ。ちょっと全然色が分かんない。あ、でもこれん、いきなり来たやつがそうだよね。だこれは赤で、はずで、ただライフスリル部分で問題か。上にこの紫シックルなら入りますね。まず 20% の方だけ生かしとくか。少ないアイテムでちょっと今回して。あ、運ナイスです。運いいですね。で次次次。これでシックル上向きに刺して、運を置いて、赤武器ゲット。攻撃速度上げる赤のやつがしかないから、少ない数で上げるやつが欲しいね。とにかく攻めなさすぎたね今上上上、そこと右ね。よし、取ることによってね出やすく。さあ赤増えて、あ、これウォーハンマーかな。シナージーは別に考えてないですから。お、ユニーク武器です。とりあえずまあ保留だね。さあ赤い、ああいらないいらない、もうさよなら。赤い方がいいんで基本的にね、赤かそれ以外なんで。 79% 細か赤がいいね。でこれは何にもならなかったよね。ティア4扱いしてほしいけど、多少の範囲の辛さをね受けながらお金ゲットしてるんで。
シオンレベル1プラスだね。おー、いいね、いいね、いいね。どうしよう。なんかライフセールがやたらと集まってます。こことここ置けないんで、ここってかダメじゃない？接してたら。逆向きはダメか。ずらすとして、ここだな。関係ない。よし。よしよし、言うよ。91%。これも関係ない。剣のシナジーが今出ただけですね。これ紫で、これ紫なんで、これ紫だね。交換余地はないかな。アーマーと生命力か。必要ではありますね。ちょっとロックかな。さあ、ユニークも出たように、やっぱいいのは出ますね。運もさらに上げたし。中吹きの方が紫以下のアイテムより多いようにね、しときたいんですけど。それ通常それ難しいよねと。少ない量でライフセールをしたい。赤吹きました。スナイパークロスボウ初めて使うかな。おお、あ、赤範囲そういえばあったね。 よし、いよいよよ。ちょい保険入っておきますか。いや、まあ、次危ない。おお、いいですね。なるほど。ちょっと何か諦めよう。 これはしんどすぎる。パンチかな。いやでも小さい方がいいよね。6マス、4マス。これも6マスか。どっちが起きやすいかな。ち、あー。シミターにするか。あんまり変わんないか。こっちかな。まあ、一旦ロックしてもいいか、全部。まあ、入れれるもんから入れていかないといけないから、ちょっと、これやると、次のアイテムに支障が出るね。で、運はこれ、いいね、いいね。40、40の運が効いてます。スロットが足りないレベル。範囲つけてくれるかな。エリート倒せないですね。まあ、生きて帰ろう。とりあえず。おお、いいね。3。3、あ、これとこれ行ったら3台出てくるか。
今の苦戦の仕方で3体出てきたら どう考えても良くないみたいにしか見えないけど。パンチ。いやー、怖いっすねー。まあでも、どこで入れたとて変わらないよね。これはでも確定で出てくるから。これちょっと溜まったし、いっかな。お金が強そうになるわけじゃないから。範囲に振ってね、その分。で、ちょっと入れやすくして。一旦入れ保留かな。でも、これ今回中にいけるなら悩ましいな。ここ行って、こう、こうだな。2マスと、あ、でもいけるか。いきますか すごい、すごいかわさないといけないけど。4マスがここからつなげて、ここね。こう、こうだよね。で、動かせばいいから、こうか。いや、じゃあ4マスから、あ、そうだね。運を売るか よし。わーわ。これ欲しいな めちゃくちゃ欲しいけど、めちゃくちゃでかい。6マス。こういうのって、ちょっと無理ですね。おっしゃ、お。まあこれは、そんなにも変わんないな、7と。まあ、変わるっちゃ変わるけど。で、36。まあ、4下がったくらいだね。いらないね。ちょっと強さによるけど、見たいな。シンプルに範囲が効いてそうですけど。スナイパーいいね。あれ 経験値こんなもんで合ってますか？計算が違うんじゃないかな、ちょっと。ここって見えるから。なんかまあ他の紫ダガー来た時に置き換えやすいって考えたらこれが一番いいのかな。まあ、これ、あ、まあずらしやすいしね。これまた違う、同じ紫四国のダガー来た時に動かせるかな。どっかこうバーって動かして。これをちょっと欲しいですね。まあ、ここね。形で言うと。魔法だけ持ってない。なんなら。あ、いけますね。だすぐ今回いけないか。ちょっと未だに。だこう、こう、こうか。こう、こう、ここだよね。実は無理だね 実ははないです。
ああ、またいい拳が。おお。拳が来てますね。拳2個。これには遠く及ばない。まあ、拳でも入れた。お。回避。攻撃速度。まあ、アーマー。ここにありますから。おー、うわ。欲しいけどね。でかいアイテムちょっと悩むんですよね。これはね、9マスいるんで。最大規模級の武器。動かす場合の、ちょっと、変更点がでかいですね。お、ナイス。序盤に貯めたお金もあるから、そこからね、赤アイテムマラソン入ろう。赤アイテムことごとく獲得していけば、でも欲しいやつが絶対ね、手に入るはずなんで。いや、これも当然取ります。拳はまあ、最悪なくてもいいんですけど。で、犠牲は、うん。これいるかな？即死クリティカル。いらないです。赤でいきたいんです、赤で。これまあ、いずれね、そのアイテム来たときに 来るね。おー、いや、もういいかな。この、こういうのいい。で、ここ、これ紫だったらよかったですね。ここ置けますから。赤だと開拓、おー、ちょっと体力。まあまあまあ。今下がりましたからね。すごい強固だな。このアーマーで83しかないんだもんね。もう一個のアイテムが出れば助かりますけど。本当に離れよう。スナイパーが多分撃ち抜いてくれてるはず。倒します。で、この辺なんか段々でめっちゃ置きづらいね。下の方をきれいに開けていこうか。そして汚い辺に見えてますけど。いや、これは今赤武器の方がアイテムより多いんじゃないかな。それを狙ってやってますから。あ、いい、しっくりいいですね。ああ、これもいいですね。置きやすいよ。移動速度は今どうなって、何をしようと。移動速度プラスの方が展開良さそうですかね。ああ。捨てよっかな。シックラ入れて、あ、でもこれも入れたいな。全然簡単なやつだし。再生補給入っときますか。引くほど体力が少ないし。
いや、でもこのマスのやついいね。4マス、4マス。か、ここがそれこそいいか。この使いづらい段差が使えます。お、運が来た、運が。これ赤アイテムならいいんですけどね。でも赤武器って攻撃速度上げなくても速いんで そう。最悪そのベースの力でどうにかしようっていうのが、今回の一つの手です。全部赤にしたいな。全部赤にしよう。今持ってないともしょうがなく持ってると。本当は赤しか持たないと。そうすればもう全然、あ、ほら、すごいですね。待ってね。あるかね。いや、ないですね。ただ単独で置くことになりますね。ノーシナジー。致し方ないでしょうか。もういけるんじゃないかな。あ、あと2個か。これいってあと2個だから、無理ですね。馬のやつでいいや。じゃん、あ、でもアイテム捨てていいならできたな。あ、でも運46がどうなんでしょうね。これか。うーん、あ、でもこれ、うーん、なるほどね。ちょっと、今、馬かな。これも欲しいな。メイス。赤メイスいいですね。投擲武器は隣り合うことはないから。でも、メイスは別に。投擲度むずいか？この辺に置いて、ちょっと形がね、いいや。いや、まあ、まだ出るでしょ。回す方針でいこう。あー、ロングソード、ちょっとでかいな。この辺に置いて、ちょっと形がね、いいや。いや、まあ、まだ出るでしょ。回す方針でいこう。あー、ロングソード、ちょっとでかいな。ちょっとでかいですね。あ、ナイスナイス。よし。絶望的に低いこの体力が、今どうにかなろうと。これ、一応しとくけど、動かしやすい。でもしっくるくるしな。これかな。まあ、5マスアイテムなら、まあ、こう、武器が多いから。移動できたらの話ですかね。さあ、足が速くなった。ここ死のリスクありますから。一回死んだら一つ止まんなくなるんで。ライフスティールアイテムも捨てるから、赤全部いけるなら全部赤がいいよね。10パーくらいいいか。なんとかなるか。あと回すだけだよ、とにかく。
これどこ、おお、いや、もういいかな、スナイパーは。思ったよりでかいし、置きづらいし。どこ置こっかな。取っかかりが必要で。こうとかにするか。で、あと1マスなんで、今度が間かな。このバーって間ね、埋めていく。イメージでいきまして。これちょっと、移動速度欲しいな。ない、ああ、違った。攻撃速度でしたね。うん、これもちょっとロックしとこう。うん、入れれたら入れたいですけど。使うか。今1体増えたんだよね。で、ベースで1体って入れて4体か。4体は死ぬ可能性が 死ぬ可能性があるんですけど。まあいいか。回そう。おお、いいね、いいね、いいね。これもういいや、別に。もうなんか、こう、うまく。紫のアイテムがもう出ないですから、逆に。これは今回は違うね。うーん、まあ、5マスそんなに重くはないね。組んでればこことかかな。まあ、このアイテムもあるし。これは今回はいらないですね。うん、ことごとく赤アイテム作戦なので。この間埋めた後、入れて、さらに。これを置くんであれば、ここですね。あとはどうとでもなれかな。位置的にもここ。クロスボレーも合いますけどね。うーん、こことか。ね、近接魔法があって、移動速度下がるのだけがちょっと嫌ですけど。これ一旦打って、これにして、これ売ります。うーん、まあいい。攻撃速度。でもなんとかなるでしょう。シックラロングソード。ショートソードなら考えますけど。おー、いやー、なるほどね。上ったらもういっぱいなんですよね。これ、ま、この世界だと使えないかな。敗北者ですね あ、経験値だ。今回経験値だけがね、どうしても取れなくて。いらないです。赤いが見えてないんで。17まで来たな。つけろ。
ない。よし、久々の棒立ちできますね。さあ、これを入れる分はちょうどいいかな。いや入れれるね入れれる方でいいや。お、まあ入れれますね赤いんでね、赤いんで入れれます。あー、これも射撃強いしな、でも。いけますね。回復12あるんで、いけますよ、これも。今度もう、いや、運はまだちょっとね、フロアありますから。赤出るは出るから困るね。回せないね。性能で殴る、性能で武器の性能一本で。じゃあ3マスがメインか。なるほど。どうしよっかな。1マス相手赤の場合ほぼないから、整理しながら動かしてみた方が早いか。四角を作って、回復一応6ずつ上がりますね。これ売ればここに3のやつが両方入る。一旦これ外して、これ外して、で6ずつか。もう絶対1で、ここも多分1の方がいいかな。入るからこの2つ残すか、完全に配置替えだ。ここを入れ替えれば、ここに3マスのやつを入れて、3マス不足でもあるね、こうなると。これはいいか。もう馬が馬がまた来ました。これいいや。軽く、いや、1個くらいいいか。馬を入れて移動速度、こ
本来ね、これ使わないといけないんですけど、もういらない。で、あと3個なんで、まあ、もうね、終わりに向けて今、ほぼほぼウィディングランに近いですけど。ああ、そっか、まだそれもあったな。ないもん。シャトルランしてます今キングが。レベルアイテム欲しい、レベルアイテム。ここ開けとくか。赤のいいものは出ますけど、おお、来ましたね。これ使えるんですよ。使えるんですけど、ちょっと外すでいい、外すでいい、外すで。ここ2個ね。ちょっとしんどいな。3でしょ？生み出されるでも3は。形はここが一番良くて、外してこうだね。まあ、拳はもうありえないか。1個、いや、仕方ない。ダメージが下がりますけど。変えるね。よし。いやー、最後まで。売ります。赤統一で。ここの一番ちょっと気になっちゃうけど。赤一マスアイテムがね、重複するのも多分珍しい。もうこの馬が重複しましたね。で、それにつき攻撃速、ダメージだ。ダメージ2%に回避率。30秒で終わったね。さあ、全てが赤でいったキング。